世界人権宣言。熱いです。あ、これ、世界不思議発見の番組です。はい。世界人権宣言。はい。まず、年号をしっかり覚えておいてください。第二次世界大戦が終わった後ですね、1948年に世界人権宣言というのが発表されます。さすがに第二次世界大戦っていうのは非常に大きな戦争で、たくさんの人々が亡くなって、たくさんの犠牲を払ったということになるわけなんですね。まあ、ここで、まあ、世界の人々は、まあ、思ったということになるんですけども、世界のすべての人々には、ちゃんと人権がありますよと。で、その世界のすべての人権っていうのを守っていかなきゃいけないよね。今はまだ何もできないかもしれないけれども、とにかく世界の人権を守っていくようにしましょう。ね。世界の一つ一つの人権について、守っていくようにこれから努力しましょうね。というふうな形を唱えたのがこちらということになります。世界人権宣言。いいですか？世界人権宣言ということです。スーパーひとし君人形みたいな。はい。というふうな形になるわけなんですけれども、この世界人権宣言、1948年という形になります。はい。もう一個ややこしいので、世界人権規約っていうのがありますから、それについてはまた次回以降の動画で見ていきましょうということになります。よろしいでしょうか？それでは本日もご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。